ショールームです。今日はグダグダでしたね。どうもこんにちは、黒島のショールームでございます。どうもただいま。今日はゆずはさんの生誕じゃわあれですね、卒業ラスト公演ですね。でアンジュさんが出ますね。アンジュさんが出ますね。ヤン008さんギフトありがとうございます。アンジュさんが出ますね。アンジュさんが出るんですよね。アンジュさんが出るということで、いや違う、ゆずはさんがラストということで見に行こうと思います。なんか前髪変やな。前か、髪も服も黒い。確かに髪の毛切ったんですよ。切ったんですよ。みんな見て、黒いから見にくいな。今日はね、みんな気づいてくれたと思いますか。田中秀さんギフトありがとうございます。こんばんは。今ご覧にながら見てるよ。早くない？5時やで。早っ。みんな気づいてくれたと思う。髪の毛ツヤツヤ、ストレート当ててないね今回。髪質変わってきたねって言われた。どう、気づかれたと思う？気づかれたと思います？まあ案の定気づかれてないんですけれども、いや、いつも一緒におる子はあんまり人の顔を見ずに話もあんまり聞かない子なんで髪の毛一段と黒い、服の効果かな。もちろん気づいた。あ、ほんまに？よかったよかった。女子は気づいたと思う。いや、その子は全然いつも気づかんから、まあ気づかんやなと思って。で、まあこの月曜日に着るっていう、月曜日ちゃうわ、こう今度着るって言うて宣言していってても気づかんくらいの子なんですよ。まあその子は絶対気づかんやろなって感じやって。で、クマさん気づいてほしいけど絶対あの人見えひんからなと思って、からまあ気づかんと予想してて、で、まあ案の定気づかんかって、で全然気づかんやろなと思ってた友達が来たって言って、そう4センチ切ったって言って、ならクマさんがって見てた言われて気づいたのかな。大変やな、ほんまによ。その子だけや、見てくれてた。なんか刺さった。その子だけは見てくれてた。我慢は。髪切ったらすぐ気づく。え、全然気づくで。めっちゃ気づくで。すぐ気づく。グマさんも髪の毛切ってた。あ、切ってんなーと思ってた。切ってるなー。切ってるなーって思ってたよ。全然思ってる。すぐ気づくで、髪の毛。靴変わったとか、メガネ変えたはもちろん気づくし。服それ新しいのですよねとか。そこのあったバッチなくなってますよねとか。すぐ気づくで。もっと髪の毛振り回してアピールしないと。いや、ポニーテールなら振り回せるんですけど、4センチ気づかん？嘘やろ、1センチで気づくねんけど。前髪は全然気づく。え、後ろ4センチは全然気づくくない？これやで、これ変わったら気づくやろ。金子さんの髪の毛の違い、おー、まあよう、よう話すようになったら分かるんちゃう。関わりが深くなったら、進展があれば。ペンギンがさ、黒島かまってかまって言うくせにペンギンの変化5個もあるのに気づいてないとか言って。気づいてますよ全部。すごくないですか？
逆に全部気づいてますよ。朝から友達にその話してましたよ。ペンギンの靴が変わったとか全部言ってたんですよとか言って。前髪のセンチは気づくわ。前髪は気づくわ。まあ思ってても言わんのは分かるよ。それは分かるよ。でも言えんような仲じゃないんよ。仲っていうか言わん、空気読んでよ、やめるような子ではないから、思ったらすぐ言うみたいな子なんですよ。なんで止めるはずはないんです。気づかないんでしょうね。そんなもんでしょう。すごない、全く考えてなかった子が髪切ったっつって、そうやね、その子だけでした。あと気づいてたの眉毛4センチなら気づく、余裕で気づく。もともと4センチあるのがすごいけどな。なるほど、そうなんだよ。そうそうそう、こんばんは、かわいい、ありがとう何分にショールも終わるかな。見に行きたいからな、公園。朝しようかと思ってんけどさ、朝早く行こうと思ったからやめてんけど、全然時間あったな。ね、ハリちゃん、ね、ね、ペンギンさんはね、あ、今日校外学習の説明会みたいなのありました。校外学習のどこ行ってどこ行ってみたいな、先生らで下見行った時の写真見せてたんですけど、ワンタンメンさんギフトありがとうございます。あのペンギンさんがいつもあの ICT 担当なんで、なんかね、いっちょ前に ICT とか言いやがってとうとうえもんさんギフトありがとうございます。いっちょ前に ICT とか言いやがってな、ペンギンがね、あのいろいろ作ってるわけです。写真をいっぱい表示していくわけですよ。なら、あの自分の行ったとこは5枚くらいしか写真見せへんのに、しかも自分の撮られた写真を秒で流すのに、クマさんとかのめっちゃわーってやってる写真を、もうパズルが好きなんですけど、数学の先生でわーってめっちゃ嬉しいって顔してる時のやつを顔ドアップにしたりとか、あとクマさんと英語の先生のライオン先生でなんかあの人類の進化をの横で同じポーズしてるやつがあったんですけど、それはもうドップめっちゃアップみたいなやつでやるくせに、自分のやつだけもう1秒もたたない、シュッて。ペンギンのなんか動物園行くみたいなところがあって、そこのペンギンのコーナーで、まあ、もちろんペンギン言われてるやつが行ったら撮るじゃないですか写真。んならペンギンのコーナーでその先生が紹介してる時にシュッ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 ってすぐ飛ばすんですよ。何なんですかあの人、本当に。ただですか、自分のやつだけ行っちゃう前に、行っちゃう前に ICT とか言いやがってよ。ズボンも黒、うん、白黒すぎやろもうひどくないですか、そんなことあります。勉強のやつ見たかった、もう黒しは見たかった、あんまり喋ってないから。ジョホンさんギフトありがとうございます。すごい水のペンギンはくれた、水羊羹かはずいんや多分。そう、自分のやつの写真だけな、下向いてこうやってなスクロールしてんのにな、あれ年上の選手らのやつはな、ドアップにしてなニヤニヤこうやって見てんねん。どうもクロスゲームさんギフトありがとうございます。で録画面あれやし、1年の時の学級記やし、かわいすぎやろ。一丁前に ICT 担当になりやがって「タイピングが早いね」とか言って「生きてんね生きがってんね、あのペンギン。ペンギンはめっちゃペンギンおもろかったで、ペンギンの写真のとこでペンギンっぽいなんか「ケー」みたいないじけた写真撮って。ツンデレすぎるおもろ
ほんまにエグい、あの人自分の写真だけ隠していっぱい撮ったのに5枚しか見せへんし、なんなん情報通信技術、もちろんご存知ですよ、ご存知ですよ。ねえ熊田さん、あのペンギンどう思う熊田さん、やばいでな、自分のやつだけよ、いっぱいあるのに、いっぱいあるのに頑張ってるんよ、そりゃそうやけどよ、そりゃそうやけどよ、ねえねえねえ熊田さん、熊田さん、それはねよく働いてることはもちろん知っております。めっちゃ見たかった、さくちゃんほんまによ、もうついていきたいくらいやわ。でも私が絶対ついていってたらもうデカをするから、超無心でなんかもうってやってそう、無視、そう無視、全て無視、話しかけられても何も答えないみたいな感じになりそう。クマさんとかやったら答えてくれるやろうけど、熊田さん天奈ちゃんの部屋にもいた、嘘、そうなん、熊田さん、熊田さんの兄弟が天奈ちゃんの部屋におるんやって、そうなんや、仲良くなれそう、天奈ちゃん、天奈ちゃん、クマさんおるの、すげえ、かずちゃんさんギフトありがとうございます、すごいな、クマ田さんの生き別れの兄弟やって、珍しい、すごいな、生き別れの兄弟が、冷たくされると燃えるタイプや、なんで勝手に作り上げてるんですか、そんな、なわけないでしょ、超愛されたいかまちょタイプですそれはそれでやな言い換えたけど全然やったわ、何も良くなってなかった、生き別れなんだ、そう生き別れの兄弟やった、天奈ちゃん天奈ちゃんの熊田さん首座ってなかった、かわいい赤ちゃん、バブタンだね、じゃあこっちの方が長男か長女か、へえ、ミスクまだやからな、うちのミスクまだ、なえさんギフトありがとうございます、うわー、ペンギンおもろかったな、おもろかったな、15分は、あれ15分まだか、あ、いけてんだ、おもろ、てんなちゃんとしゃべろ、ヒーローは何が好きですか、コーヒーは何で好きですかに聞こえた、聞こえてちゃうわ、見えた、ポンギーさんギフトありがとうございます、ヒーローはね、ヒーロー、私あれ好きやった、あれ好きやったっていうか、なんか見てた、超能力ファミリーみたいな、何だっけ、なんか超能力ファミリーみたいなやつあれやん、サンダーマンは見てたかも、ウルトラセブン、おもろ、ウルトラセブンって何、ウルトラマンってこと、すげえ、僕はダークヒーローの王牌ホーハカイダーが好きです、全く分からへんけど強そう、他なんかあったっけ、ヒーローあんまり見ひねんな、僕イケメン最高にヒーローです、おもろ、ヒーローですねおもろ、あ15分経った、よし、ランキングでも読もうかな、今日はあれなんです、見に行くんですよ公演、
ということでね、熊田さん、ミス熊田。13位がのんたんさん、ありがとうございます。12位がピナピナさん、ありがとうございます。11位がアベルさん、ありがとうございます。10位がアリさん、ありがとうございます。9位がワンタンメンさん、ありがとうございます。8位がニョロニョロさん、ありがとうございます。7位が RC さん、ありがとうございます。6位がヨッシーさん、ありがとうございます。ヨッシーさん、ありがとうございます。5位がスマタンさん、ありがとうございます。4位がセイくんさん、ありがとうございます。3位がマチカネクキタルさん、ありがとうございます。2位がヤン008さん、ありがとうございます。1位がジョホンさん、ありがとうございます。ありがとうございました。 A が人造人間破壊団は知ってますか？全然知らないです。あんまり見ないよね。破壊団は人間の脳に入った人造人間です。人間の脳に入った人造人間、人間が人間に入ったってこと？なかなかややこしいことするな。 DMM で見ようかな。どうぞご視聴ください。アンジュさんに会うの、まあ、会っても挨拶くらいやけどな。そんな長々と話す勇気はないです。よし、今日も今日とって敗北者感。よし、だ、良くない。言います。ございました。上手くなってる。よし、ジョホンさんギフトありがとうございます。ありがとうございました。ございました。バージョンアップしてる。これが破壊、破壊じゃわ。破壊に釣られてもうた。何やったっけ、敗北者感や。ジョホンさんギフトありがとうございます。韓国、香港の字かな、すげえ。あ、のんたんさんもギフトありがとうございます。香港の字かな、突破愛心って書いてる。すげえ。ゆずはさん、写真撮ってもらおうかな、頑張って。よし、気合い入れて。ゆずはさん、写真撮ってほしいですって言おうかな。いいと思う、いいと思うかだけ聞いとこう。カズくんさんギフトありがとうございます。なあ、アンジュさんな、シンポジな、すごいよなあれ、ほんまに、ほんまにすごいでな。いいかな、いいということにしよう。よし、グッドモーニング、イエスということで、あ、野原しんのすけ、のすけさんギフトありがとうございます。バイバーイ、さよなら、ありがとうございました。じゃあねー。